Alan。終わるだな。人が多いので、ちょっと恥ずかしいな。あれ、卓球台あったよ。3P、5P。これ何？相手からやりたかったんです。好看。明日、じゃはい。5年ぶりだね。好。覚えてるよ顔。好漂亮！日本的歌有限，日本的歌迷限。我北京过来的，还有机会，你先忙。じゃあみんな自由でちょっと遊びに来てください。また明日ね。明天见，明天见，明天见哦。ありがとうね。好，拜拜。哦，潘达，明天会唱熊猫歌吗？好吧，整演唱会。なんでそうなったの？これ最後、日本で最後に出してる。この忘れた？明日新曲歌います。今日の日付とラスシ。谢谢，ありがとう，谢谢。好，拜拜。